君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。10年後の8月まで出会えるの信じて、最高の思い出を。した瞬間、帰り道の交差点で声をかけてくれたね。一緒に帰ろう、僕は照れくさそうにカバンで顔を隠しながら、本当はとてもとても嬉しかったよ。時間と共に流れる、嬉しくって楽しくって冒険もいろいろしたね。二人の秘密の基地の中、君と夏の して。悲しくって寂しくって喧嘩もいろいろしたね。二人の秘密の基地の中、君が最後まで心からありがとう叫んでたこと知ってたよ。涙をこらえて
난 더